おはようございます。あるんだけど。自分はわかんない。そういうことじゃない。で、ちょっと短いのがある。テープで留める、マスキングテープで留めるとか。わかんない、それでもいいんじゃない。やってんのかな。もっと長くってこと？全然もっと長くなってる。テープで留めるのが正解なんじゃない？あとね、なんかそこをぐるぐる絞ったりするからね。キャンディーみたいでする？こういう感じ？
これが正解じゃない。これで半分にするでしょ。できない。包丁が切れないまであるよ。そういう問題？うん。切れ味が悪すぎるもんで。あ、もう最悪や。あ、でもいい感じ。うん。素敵な朝ごはん。素敵なランチ。テーマ。ブランチ。素敵なブランチ。食べよう。うん。いただきます。いただきます。うん。うまいよ。うん。具たっぷりにしたから。うん。なんか変わったパンだよ。これはあれでしょ。ダイエットしてるとか筋トレしてる人たちがなんか選んでるパン。何それ。茶色いパン。私もあれで筋トレしてる時このパンよく食べてたよ。なんでこのパンがいいかあんま分かってないけど、みんな食べてるから。